カレー屋行けて、カレー屋 やってない。カレー食べました。うん、令和3年3月、つむじに毛根が芽吹き出した北の大地に勇者を連れて徘徊するニコ生の担い手、ヒグマヘアーのその後を追った。ジンギスカン、27歳、独身。真面目に、はい、この焼肉行く間に女捕まえたら俺マジ怒ったんです、その女の子。そうなんですか。ケチな男嫌われしか。え、何ですか。ケチな男って。ケチな男嫌われますからね。今夜のジンは旅行で札幌を訪れたニコ生配信者勇者トロさんとネオン街を徘徊。トロ君小さいって言うけど、ツイートしますね。トロ君161。小さくないですよ。小さくないんだ。小さくない。俺もなんか言われるよ。身長を2人合わせて河合俊一1人分にも満たない一行は今日が初対面。よし、一人行くか。そしたらなんか、ああ、どうすか、すすきのが住んでて。あ、全然たらこ色のパーカーを着込み、ノリ色のアウターに身を包んだ成長期のジン。あ、ロケットまた来ましたね。マジっすか、ありがとうございます。マジ嬉しいんだけど、本当にあまりこれ接続が悪いんだよね。小首をかしげ、会員を作るあざといジン。クロックが一人ぐらい。今夜は二人で街の獲物を狙うジン。あー、なんだろうね。あ、こんばんは。一瞬振り向き、視線を合わすもなかったことにしたサラサラヘア。タバコ一服吸ったらちょっと飯が店行くわ。ああ、ちょっと飯食う。ああ、今日はおもてなしする。ああ、マジっすか。ああ、ありがとうございます。ああ、お金は払いますよ。いやいいよ。ああ、二人の意外な社交性に友情が芽生え始めた。カレー屋はない、やってない。足しげく通っていた北京のカレー屋は店を閉めていた。ああ、そう、トロックの方が年上だよ。はあ、だ、はい、なんか俺なんかあれだよね。そうですね、まずね、やっぱ昔から僕はあれ、いや俺慣れ慣れしくね、年上に。なんかそんなことないっすよ、ね、タメ口って。僕がいいって言ってんのからいいっすよ。昔からジンの配信を見ていた勇者トロさんは彼を一目も二目も置いていた。普通だったら多分殴られてるよ、これ。トロ君だから。いや、そんなことないあれだけど。そんなことないでしょ。どういう人間関係を出てきたんでしょうね。うん、みんな一服させて。俺も数ヶ月ぶりのタバコ。人間の大人に憧れ、普段吸わないタバコをふかす人。パン何本？これは1ミリです。あ、1か。なんだ。調子こいて吸ったら、あれ、喉やられた。佐野くんってやってんの？佐野くん、裏ちゃんマンみたいな人だって言って。あー、もう知り合いなんすね。知り合いではない。一回、突死して関わったってたけど、もう子供のような扱われて終わった。はい、入れろ。はい、入れろ。そんなに変わんないっすよね。664.5。はい、僕もそんぐらいなんで、あんまり変わんないっすよ。あ、でもチンコは小さい。チンコは出したことないっす。ある、俺配信だった。配信で事故で、はい、じゃあ見つけようと思えば出して。いや、生は多分もう見れない。ちっちゃかったっすね。ちっちゃい。え、すぐでかいの。いや、小さいっすよ。そんなでかくないっす。普通っす。もう8時？マジで。今日、いる前の路上で言葉巧みに声をかけてくる。飯行く？もう8時だよ、今。待ってね。あ、そしてジンは自らが予約した配信ができる焼肉店へ向かった。でもジンギスカン食べたいんで。もう任せますよ。いや、でも食いたいもん。ジンギスカン。これめっちゃ安いんで。
ジンギスカンを食べてみたいと M 勇者トロさん、きっと美味しいよね。初めてどうですか。臭い、臭くないよ。衣装、俺の癖か。いや、臭い、全然臭くない。結構なんか、リスナーのイメージだ。俺臭いってイメージだ。コラボ配信恒例の臭いか臭くないかのメタトークで、互いに臭くないと申告する無臭のジン&トロ。割と敬語使うんですよね。敬語使うんだよ。たまにやってさ、実はね、おいって言うじゃん。たまに言われると、あれ。俺でもあれ嫌いじゃないの。笑っちゃうから。普段から互いの配信を視聴していたジン&トロ。手とね、手だけなんだよ、でかいの。あ、でも腹もでかいか。手どう？あ、キー。あ、これ？あ、ジンポロ札幌仲良し記念。オッズはいずれも単勝5倍。騎手は左右いずれかの2択。仲良しの度が過ぎて、いずれかの鉄に鞭を打ち続ける。流れ的にジンギスカンが今夜ゲートインです。ジンギスカン、ジンギスカン、はい、上タン塩2人前、中カルビ2人前、牛サガリ2人前、トマトサラダ2人前、バーフビビンバ。おもてなしの品を次々と決めていくヒグマヘアーのジン。あ、以上ですね。はい、うわ、めっちゃ楽しみっす。やばい。一番生なし、一番可愛い生なし。みんな一条って知ってます？一条ちゃん知らない。じゃあね、いや、存じないな。十条はお好きですけど、結婚してるのは NG。 いやー、なんていうかな、やっぱなんていうか、いや、俺一回ね、つつもたせないそうになったから。え？あの、人妻から2年、3年前ぐらいの時、人妻ですからとか、LINE 来て、なんかめっちゃ来るんだよ、好きとか来るんだけど、結婚してるんですよ。わ、だからもしさ、そいつがさ、浮気だとかって言ったら俺不利になるじゃん、うん、後で知ったってなったら。そういうことがあったからさ、まあ、人妻怖いんだよね、うん、今でこそ治療したが、歯がなくても持ってていた人。え、誰なの？え、俺、あ、俺はくんちしょから。名前は伏せるが、美人人妻フェロモン系妊婦さんが好きだった人。知らないな、無駄。トロ君はね、今一番お気に入りは、顔で言ったらね、そうですね、ハイポーマコちゃんって可愛いよ。村まこ君は？村まこ俺見る。普通に、これ配信でも言ってるけど、村まこ君とかを普通に体張って、何やったら配信盛り上がるか知ってんじゃん。ああ、そうですね。普通にだから、なんか固定のリスナーが名前いいんじゃん。だから、なんか見てて別に飽きないって感じは。ああ、ニコ生主の村まこ君に太鼓判を押す陣。俺って結構女生主嫌われてるから。いや、そんなの配信だけ見てるの。スカイプ撮ってたんだけど、第一って何言われたの？気持ち悪いから嫌ってんじゃん。えぇ、キモいのはさ、確かにキモいけどね、まあ事実だからしょうがない。知ってるよ、認めてんだろ。いや、でもそんな会ってみても、そんな清潔感あるよね。画面越しにはわからないが、リアルのジンは清潔感に溢れていた。あれだー、かわいいな。焼きますか。美味しそう。うわ、うまそう、ほら。トロさんの柴犬ヘアーに吹き出すヒグマヘアー。いただきます。うまっ。そうだ、カズミジンギスカンのラムです。うお、ジンギスカン。これが本家ジンギスカン。おお、ラム肉ちょっと。でもこれってそれ、おもてなしの焼きに入るジン。あー、さ、ありがとうございます。いただきます。うわっ、え、全然臭みとかないの。すごい腕がっちりしてる。お酒も入り、いい感じになりだしたジン&トロ。カップルみたいなのじゃない今日は。自他ともに認めるニコ生カップルが誕生。お幸せにね。
トロさんから脱ぎたての衣装を贈呈され、ニコ生の真勇者となったジン。注文したトマトサラダを忘れられていた勇者ジン。やがて勇者トロさんから引き継がれた匂い付き衣装に身を包んだジンは、配信のできるガールズバーを求めて夜の街に飛び出した。場所わかる？こうしてジンは今日もインターネットの世界で生きている。癒してもらわないとね。